恵みの橋。使徒たちは、イエスの名のために不名誉を受けるにふさわしいものとみなされたことを喜びながら、議会を去りました。使徒行伝5章41節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。今日の朗読から、イエスの名のために不名誉を受けることは当然のことと考えられた一節を見てみましょう。使徒行伝5章41節。神は私たちにイエスの名のために不名誉を受ける決意をするように求めてはいませんが、私たちが神のために苦しむなら、ピリピ1章29節。その苦しみに耐えるのに必要なものは何でも神が与えてくださると確信できると私は信じています。キリストの僕として、私たちは一歩ずつ進み、乾いた渓谷に遭遇しても荒れ狂う急流に遭遇しても、キリストの恵みの橋が向こう岸まで安全に渡れることを信じることができます。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。私の目はあなたに向けられています。私は私の人生すべてをあなたに捧げます。あなたの計画に私を導いてください。あなたの王国を拡大するために父よ。私はあなたの意志に従いたいのです。いつもあなたの心を喜ばせたい。ちょっと想像力を自由に働かせてみましょう。ソロシス・コハルジョ地区の氾濫したベンガワンソロ川を車で渡っているところを想像してください。ソロバルとスコハルジョの間にかかる壮大なバセム橋が見えます。スコハルジョ地区グピットムラングテル郡スコハルジョで生まれた私にとって、この景色はとても美しいです。大きな川の流れ、スコハルジョ村への道、ソロバル市への道。同様に、神は常に適切な時と場所でその力と恵みを示されます。彼はいつも私たちが直面している困難に応じて援助してくれます。必要でなければ彼は権力を与えません。神の子供たちが救い主を信じる信仰ゆえに経験した事柄を考えると、私たちは身震いします。彼らの多くは、抵抗の少ない道を進むよりも、苦しみの道を好みます。主イエス・キリストの恵みは、私たちが人生の旅路を通して主に生き、主に従うのに十分です。アーメン。今日のインスピレーションは、私たちが直面するあらゆる試練に立ち向かうのに十分な恵みを神は与えてくださる、ということです。Mataku tertuju padamu, segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu, untuk membesarkan kerajaanmu. Segenap hidupku ku serahkan padamu,
bimbing aku masuk rencanamu.